こんにちは、ヌーと申します。2023年はミニボトルやミニチュアボトルも1本と数えますと約160本ほど購入しておりました。この中から高額だったウイスキーベスト5をご紹介していきます。ちなみに2022年に購入した高額ウイスキーも動画投稿しています。銘柄などの詳細はこちらのですね、動画をご覧いただければと思いますが、お値段だけ言いますと2022年の一番高額だったウイスキーは約4万円、2位が3万円で、3位以降はですね、1万円後半ぐらいが続く結果となりました。2022年は本格的にウイスキーにハマって買い集め始めた年で、オフィシャルを中心に買っていました。2023年はボトラーズや長熟のウイスキーにも手を出し始めましたので、まあ、どれだけ金額が上がっているのかをご注目いただければと思います。第5位です。アラン1998、23年熟成でお値段は約4万2000円でした。でもこの時点でですね、昨年の1位の4万円を超えております。2023年下半期美味しかったウイスキーの中でもご紹介した1本で、まあ、綺麗なシェリーを感じられるフルーティーで嫌な要素が全くないアラですね。4万2000円と高価ですけれども、まあ、お値段に見合った納得の出来栄えだという感じです。こちらのアランのシェリー美味しいんですけれども、こちらとはやっぱりね、ちょっと違った感じがありますので、アランが好きって方はですね、一回ですね、長熟の20年オーバーのものを飲んでみることをお勧めします。続いてが第4位です。ブロッサムズのグレンロッシー1992、26年熟成で、お値段は約4万3000円でした。だいたいですね、1000円ぐらい高いという感じですね。で、私の生まれ年が1992年なんですが、2023年にはこの生まれ年のウイスキーを買おうと思っていました。いろいろ悩んだ結果、こちらの一本にさせていただきました。92のグレンロッシーは当たり年と言われていて、まあ、レモンキャンディーっぽさをしっかりと味わうことができる一本かと思います。グレンロッシーはおしゃれというか、花と動物シリーズから出ていますが、実はこれ飲んだことないんですよね。ボトラーズなどから出ている10年前後熟成くらいのものも飲んだことがないので、まあ、この比較として、ね、飲んでみようかなと思っています。続いてが第3位、シナネさんから発売されましたウイスキートレイルブナハーブ1988で、お値段は約4万4000円でした。私もね、1000円高いという感じですね。で、こちら瓶詰めが2019年なので、31年熟成の1本ですね。で、今年買った中で一番長熟で、持っている中でもこれが一番長熟かなと思います。私の生まれ年が1992年と先ほど申し上げましたが、私よりも年上の一本ですね。現行のブナハーブはナッツ感がかなり強めの仕上がりになっているかと思いますが、こちらはフルーティーでスペイサイドっぽい印象を感じさせてくれる仕上がりとなっています。まあ、現行との、ね、違いがありすぎて全くの別物だなと感じています。まあ、これがやはり年代による製造方法の違いなのか、熟成年数がもたらすものなのか、12年と31年なので、まあ、間のこう熟成年数のものを飲んだりですね、飲めればオールドボトルなどで試してですね、まあ、この違いというのがどういうものなのかといったところをですね、解明していきたいなというふうに感じております。続いては第2位です。坂崎酒販さんと京都ファインワインドスピリッツさんのアラン1996で、お値段は約5万円でした。まあ、こちらは綺麗なフルーティーさを味わえるアランですね。で、こちらのボトルと先ほどのアラン、あとはサイエンスバーさんの35周年を記念したアラン、まあ、この3本がですね、アランのベストリリースかなというふうには思っています。まあ、発売時期もですね、まあ、春から夏ぐらいにかけてでしたので、飲み比べができた方もいらっしゃるかなと思います。まあ、どれが好みかは人それぞれかとは思いますが、個人的にはこの1本がねベストアランかなと思っています。来年も20年オーバーのアランのリリースがそこそこあって、そしてですね、そこそこのお値段でいてくれるとありがたい限りです。第1位、2023年一番高額だったウイスキーは XOP のボーモアでした。お値段としては約5万5000円でした。ザ・ウイスキー・エクスチェンジというですね、海外ウイスキーサイト向けに販売された1本で、まあ、個人輸入をして購入しました。当時のレートが1ドル 139.436円と、まあ、その当時はね高いなと思っていましたが、今はねさらに高くなってしまっていますね。はい、まあ、SNS で話題になった1本ですが、まあ、肝心の味わいはシェリーと、まあ、ボーモア原酒由来のですね、フルーティーさがあって美味しいですね。5万は高いんですけれども、ボームは20年クラスですと10万を超えてくるボトルがたくさんあることを考えますと、
まあこちら安いのかなというふうに考えることもできるかと思います。ということで2023年高額だったウイスキーはこんな結果となりました。まあボトラーズや超熟のウイスキーに手を出し始めるとこんな感じになるよという結果です。まあ、ボトラーズや超熟のウイスキーに手を出してみた感想としては、まあ、十分ですね、オフィシャルでも美味しいですし、ウイスキーを楽しむことはできるんですが、まだまだやっぱ知らない世界がね広がっていたなという感じでした。ボトラーズが全部美味しいってわけではなくて、オフィシャルがこの基準だとしたら、オフィシャルよりもですね、美味しいものもあれば、オフィシャルでよくねってものもありましたが、まあ、美味しい一本を探し求めるんであれば、やっぱボトラーズなのかなとは思いましたね。で、超熟はね、やっぱり手を出すとお金かかりますが、ボトラーズで言えば1万円台とか1万円切るものもありますので、オフィシャル中心の方もですね1回、まあ、ボトラーズを買ったり飲んでみても面白いんじゃないかなとは思います。熟成年数が長くなれば管理のコストがかかってきますし、エンジェルズシェアで目減りしていきますので、まあ、金額がねこうどんどん高くなっていくのも理解できます。1万円よりも3万円、3万円よりも5万円のウイスキーの方が、まあ、美味しいウイスキーが多い、まあ、傾向にあるのかなとは思いますね。で、1本5万円のウイスキーっていうのは正直高いんですけれども、上を見れば1本10万円とか20万円以上するボトルもあります。で、そういったウイスキーをバーで飲んだりもしましたが、まあ、5万円以上になってくると、まあ、高ければね高いほどうまいってわけでもないんですよね。5万円の倍美味しければ10万円のボトルとかも買っていいなとは思いますが、まあ、2倍うまいってわけではなくて、まあ、5万円の方が美味しかったり、なんなら1万くらいのウイスキーの方が美味しい場合もありますね。まあ、スプリングバンクなどの原酒自体の値段が高いものだったりとか、あとは閉鎖蒸留所系の歴史的こう価値がつくからだったりもあるかと思いますが、まあ、ここら辺はねちょっと奥が深すぎて、まあ、試すのもお金かかりますしね、まあ、わかんないなというのがね正直なところですね。まあ、今のところは1本に10万円とかをね使う気はないですけれども、めちゃめちゃ欲しいボトルがリリースされたりとか気が変わるかもしれないので、どう変化があるのか毎月投稿して、まあ、その月に購入したウイスキーという動画を楽しみにしていただければと思います。2024年今年は引き続きウイスキーを買い続けますので、日々投稿する動画をお楽しみいただければと思います。ということでご視聴ありがとうございました。